今日は皆さんのお家にあるこの冷蔵庫、洗濯機とかにあるこのアースが刺さってないとどうなるかを実験していきたいと思います。これで疑似的にこの電子レンジを動かせるブレーカーをつけて、でこいつを動かして、この疑似の漏電のブレーカーをつけたんで、これを入れたら電子レンジが漏電する状態を作ります。で、アース用のブレーカーつけたんで、これをオンとオフにするのによって、アースが繋がってるか繋がってないかの区別をします。この照明器具は漏電してる電気で照明器具がつくようにつけています。始めていきます。アースを繋げてる状態にするんで、まずアースのブレーカーを入れます。今メインのブレーカーが入っているんで、これで普通に電子レンジが使える状態です。次に漏電を疑似でするブレーカーを入れます。この後ブレーカーが飛びます。これが正常な状態です。アースをつなげてないとどうなるかは皆さん関連動画を見てください。